花束を賜るならば犬ふゆり。花束を賜るならば犬ふぐり。埼玉県の竹地忍さんの句です。もし花束をもらうなら、皆さんならどんな花を希望しますか？バラ、ユリ、ひまわり、たくさんある花の中で作者は犬ふぐりを選びました。犬ふぐりは地べたに咲く小さな花ですから、なかなか花束にはできません。丁寧に摘んで束ねる真心が必要です。犬ふぐりの素朴な輝きを愛する作者の願望を閉じ込めた一句です。花束を賜るならば犬ふぐり。